俺は足立哲也。枚方商事という会社で働いている普通のサラリーマンだ。入社してからずっと婦人服販売事業の営業をやっている。仕事自体は楽しいけど、直属の上司、原課長と反りが合わない。課長のやり方通りにやってもうまく結果が残せないのだ。なので俺は自分なりのやり方を編み出して、それで契約を取った。しかし原課長から、新人のくせに生意気な真似するんじゃねえよ。と怒られ、そこから嫌がらせが始まった。担当地区の振り分けでクレームの多い地域を担当させられたり、雑務を押し付けられたりした。新人の立場は弱いし、社内で孤立するのも怖い。なので、俺は原課長の言う通りのやり方に戻した。その結果、やはりうまくいかなくて、成績は落ちていった。インセンティブも減るので、給料も少なくなった。けど原課長はその方が機嫌がいい。うちは母子家庭で、母さんは何かと病気がちなので、俺の給料だけが一家の支えになっている。金欠の俺を見て、貧乏人はかわいそうだなと原課長に笑われる。こんなのおかしいと思いながらも、俺は社内の雰囲気に合わせるしかなかった。ある日いつものように俺は外回りに出た。この後、取引先との合同会議がある。早く帰社しないと、また原課長に嫌味を言われるので、早歩きで交差点に向かった。しかしその時、横断歩道に誰かがいるのが見えた。よく見ると、ショートカットの女性が横断歩道の端の方でうずくまっている。このままでは車にひかれてしまう。俺は慌てて横断歩道に向かい、危機一髪で歩道の方へ連れて行った。大丈夫ですか？怪我はないですか？はい、ありがとうございます。女性は貧血でめまいが起きてしまい、起き上がれなくなっていたらしい。安全な場所まで連れて行ったけど、まだ少しフラフラしている。会議の時刻が迫っているけど、こちらも心配なので、内心の焦りを隠して言った。病院まで行くなら連れて行きますよ。大丈夫です。職場がこの近くにあるので、そこに置いてある薬を飲めば落ち着きますから。じゃあ、そこまで送っていきます。でも、お急ぎなんじゃないですか？俺が腕時計をちらちら見ていたことに気づいていたらしい。けど、俺は明るく言った。大丈夫です。枚方商事っていうすぐ近くにある会社ですから。お人よしだと思いながらも、俺は女性を支えながら歩いていった。コーヒーショップや不動産屋が入っているビルの前にたどり着くと、女性が頭を下げていった。ここで大丈夫ですから、ご親切にありがとうございました。いえ、じゃあ俺はこれで。俺も会釈をして彼女と別れた。彼女の姿が見えなくなると慌てて会社へと走っていった。そして俺は会議に遅刻した。予想通り原課長にはとても叱られた。今日は会議があるって言っただろうが、何やってるんだよ。この日は取引先も少し遅れてきたので、結果的に問題はなかった。けど原課長は許してくれなかった。お前、気が緩んでるよな。いくら契約が取れないからって遅刻までしたら本当にダメ営業じゃねえかよ。すみません。以後気をつけます。このことは上にも報告しとくからな。お前、また給料カットじゃねえの？説教はしつこく続いた。会議は問題なく終わったが、その後も遅刻の件が尾を引いて、いびられる日々が続いた。契約も取れないし、給料は減っていく。会社に味方もいなくて、どんどん居づらくなり、その結果、俺は退社することになった。仕事を辞めて、人間関係のストレスはなくなったけど、収入もなくなってしまった。
母親の病気も良くならないし、病院の費用はかさむ一方だ。転職もうまくいかず、焦りばかりがこみ上げてくる。俺は完全に追い詰められていた。困り果てていた時に、友達からネットで婦人服の販売事業をやりたいから経営者として手伝ってほしいと声をかけられた。とても迷ったけれど、母親に相談したら、あなたのやり方が正しいって証明するいい機会なんだから頑張ってみなさい。母さんもなるべく働けるように頑張るから。と言われた。会社を辞めて迷惑をかけていると思っていたのに、逆に励まされてしまった。ありがとう。俺、全力でやってみるよ。自分と自分を信じてくれた母さんを信じて頑張ろう。そう思い、俺は一念発起して友達と一緒に会社を立ち上げた。営業のノウハウは頭の中に入っている。今度こそ自分のやり方を信じて、俺は毎日がむしゃらに働いた。婦人服の販売は競合他社がものすごく多い。けど、どこかで話題になれば分かりやすく結果が出る。運がいいことに、ある服が雑誌に取り上げられ、ネットの注文が爆発的に増えた。それがきっかけになり、広くブランド名が知られ、安定した受注が入るようになった。友達は、足立が前に出た方がうまくいくと思うから代表をやってくれよ。俺は裏方の方が向いてるからさ。というので会社の社長に就任した。そして気がつけば会社は婦人服販売会社としてとても有名になっていた。この調子でいけばいつか店を構えることも夢じゃない。俺は前よりも張り切っていた。収入が安定した頃、母さんと相談して都心に住んだ方が便利じゃないかという話になった。俺の通勤もしやすくなるし、母さんの通院も今までより楽になるので、俺は引っ越しを考えた。まずは物件を探そうと思い、不動産情報誌を見るといい物件がたくさん載っていた。その中の一つに立地のいい高級タワーマンションがあった。以前勤めていた枚方商事の近くなので、この辺りなら土地勘もある。物件情報を見て気に入った俺は、次の休日に母さんと一緒に見に行ってみることにした。そして内見当日、モデルルームの受付に行き、見学させてほしいと告げた。すると受付の女性が俺の顔を見て、一瞬あっけに取られたような顔をした。けれどすぐに、どうぞ、奥にお進みください。と言われる。何だったのだろうと思いつつ進んでいくと、営業の人が立って待っていた。けど、その顔を見てギョッとする。原課長。あ？なんだよ、足立じゃないか。俺を見て原課長も驚いていたが、そこは他の社員も行き来する場所だったせいか、すぐに部屋を案内してくれた。けど、モデルルームの中に入り、母親と3人になると、途端に以前と同じ口調になった。おいおい、お前が高級マンション？冗談だろ。いえ、実は新居を探していて、ここは立地が良かったので内見に来たんです。ところで、原課長こそここに転職したんですか？ああ、引き抜きってやつだよ。優秀な営業を探してるって言われてな。ほら、前の会社は給料が安かっただろ。そういう課長は前よりも高飛車に見えた。以前は上司だったけど、今は一応こちらが客なのだから部屋を案内してほしい。けど原課長は得意げにベラベラ喋り続けた。婦人服なんてもう落ち目だろ。お前なんか特に散々な成績しか残せなかったじゃないか。なのにうちみたいな高級タワマンを見に来るなんて身の程知らずなんじゃないのか。貧乏人には買えないんだから、冷やかしなら帰ってくれよ。
言いたい放題言う原課長に母親と二人で唖然としてしまう。するとその時リビングのドアが開いて誰かが入ってきた。失礼します。あれ、この人さっきの受付の。俺の顔を見てあっけに取られていた顔をした人だ。もしかしてこの人も俺のことを貧乏だと思ってこの高級タワーマンションには似合わないと思ったからあんな顔をしたのだろうか。原課長から嫌味を言われ続けたせいでそんな被害妄想が浮かんだ。しかしその女性が言ったのは全く想像していなかった言葉だった。足立さん、お久しぶりです。私のことを覚えていませんか？え？堀内美穂と言います。ほら、以前横断歩道で貧血を起こした時に助けていただいた。横断歩道。あの時の。その女性は以前俺が助けた女性だった。全く気づかなかったが、それは無理もない。あの時の彼女の顔は青白く、髪も短くて化粧っ気もなかった。今の堀内さんはロングヘアで綺麗に化粧をしている。それにあの時より顔色も良くて、まるで別人だったのだ。原さん、この方々を別室にお連れしてください。はあ？この方は私の恩人なんです。先ほどから聞いてましたが、お客様に対して随分失礼じゃないですか？ご案内する気がないのなら、ここから先は私がお話ししますので。キビキビと言われ、原課長は驚いていたが、すぐに女性を睨みつけた。なんだお前、ただの受付のくせに偉そうに。それにこいつはな、売れなくてクビになったようなやつなんだよ。親子ともども貧乏人なんだから、丁寧な案内なんて無駄無駄。手をひらひらさせて課長が言うと、堀内さんが呆れて言った。原さん、知らないんですか？足立さん、今は新進気鋭のファッションブランドの社長さんなんですよ。原課長はさすがに驚いたようで、嫌味な口調が止まった。今度は堀内さんが得意げな顔をしている。足立さんの会社の服は私も買ってます。ホームページでお名前を見て、もしかしたらとずっと思ってたんです。そうだったんですか。うちのメインターゲットは堀内さんぐらいの年齢層だ。こんな偶然もあるのだろう。俺たちのやりとりを見て原課長は青ざめていた。けど堀内さんは気にせず部屋を出ていくので、俺と母さんも慌てて後を追った。別室に行くと堀内さんは俺と母さんにコーヒーを入れてくれた。それを飲みながら堀内さんは俺に助けてもらった後の話をした。倒れたあの日以降、堀内さんはお礼を言いに行こうと枚方商事に行ったらしい。けどその時にはもう俺が退社していたので会えなかった。その時に足立さんのお名前も聞きました。あの日、私を送って遅刻したせいで退職に追い込まれたって。いいえ、もともと反りが合わないところだったから辞めたんであって、堀内さんのせいじゃないですよ。ならいいんですが、その後たまたま買った洋服の企業の代表者のところに足立さんのお名前があったんです。偉くなられたのなら気軽にはご挨拶できないかと悩んでいたので、今日お見えになった時はとても驚きました。そうか、それであの時驚いた顔をしていたんですね。理由が分かってほっとした。すると堀内さんは慌てて謝り出した。内見にいらっしゃったのに私の話ばかりですみません。物件のご説明をいたしますね。気にしないでください。それより堀内さんがこうしてお元気で頑張っているのが知れてよかったです。そうですよ。それに堀内さんは受付の業務があるんじゃないですか。それだと申し訳ないから、またゆっくりと見学に来ますよ。
母さんも気遣ってそう言う。ただ俺には一つ気になることがあった。けど堀内さん、原課長にあんな態度をして大丈夫ですか？この後やりにくくなったりしませんか？それなら大丈夫。実は私、ここの会社の社長の娘なんです。え？前に足立さんに送っていただいたビルがありましたよね。そこに入っていた不動産会社が父の会社で、あの当時は見習いだったんです。今は正規で働いていますけどね。そうだったんですね。今は人が足りないので受付をやってますけど、こう見えて物件の知識は頭に入ってますから、ぜひご案内させてください。堀内さんは嬉しそうに笑っている。社長の娘と知ったら原課長はさらに驚くことだろう。少し同情しながらも俺は嬉しくて、よろしくお願いしますと言った。数ヶ月経った後、俺は自宅に堀内さんを招いた。こんにちは。お邪魔します。どうぞ。さあ、入って入って。美穂ちゃん、いらっしゃい。今日は美穂ちゃんのためにマフィンを焼こうと思ってるの。わあ、嬉しい。おばさま、ありがとうございます。堀内さんはキッチンに行って母の手元を覗き込んでいる。母の作ったお菓子でこれからティーパーティーをするつもりだ。俺はテーブルの支度をしながらここ数ヶ月を振り返った。あれから堀内さんが担当になり、このタワーマンションを購入した。引っ越しも済ませ、母さんと二人新しい生活が始まっている。入居してすぐ堀内さんが引っ越し祝いを持って新居を訪れてくれたので、そこから家族ぐるみでお付き合いが続いている。特に母さんと堀内さんは馬が合うらしくて、今じゃ美穂ちゃん、おばさまと呼び合って二人でよく会っているそうだ。堀内さんと出会ってから母さんの体調も良くなって、最近では通院の回数が減ってきた。堀内さんはホームメイドのお菓子が好きなので、それを作る楽しみにはまっていて、前よりも生き生きしている。俺の仕事の方も順調だった。会社は少しずつ大きくなっている。そのせいで忙しいけど、通勤に時間がかからなくなったので、前よりも自分の時間は増えた。そういえば足立さん、原さんが会社辞めたって言ったかな？知らなかった。そうなんだ。うん、もうだいぶ前になるんだけど。堀内さんは原課長の仕事ぶりを見て改善するよう上司に報告をしたらしい。解雇ではなく、きちんと研修を受けてやり直してもらおうと思ったのに、原課長は研修の途中で辞表を出してきたそうだ。さらに原課長は以前勤めていた枚方商事からの引き抜きなんかではなく、そこもリストラされて再就職で堀内さんの会社に来たらしい。聞いていた話と随分違うので、俺は呆れてしまった。まあ残念だけど、今は自分に合う仕事ができてたらいいね。そうだね。あ、いい香りがしてきた。堀内さんは嬉しそうにキッチンに戻った。母さんは満面の笑みでできたばかりのマフィンを並べていた。実は今度、堀内さんの会社でテナント店舗が入るビルを建設する予定がある。そこにうちのブランドが初出店することが決まっていた。今日はそのお祝いも兼ねているのだ。こんな未来が来るなんて数年前は想像もしていなかった。努力を積み重ねて今があるけど、堀内さんとの縁も大きなものだと感じる。できるならこれからもこの縁を大事にしていきたい。テーブルに出来たてのマフィンや紅茶を並べながら、俺は二人の笑顔を見つめていた。